はい、いった。ちょっとお願いします。はい。なんか喋りながら入れないよ。はい、マグロ。はい、食べる。はい、いただきます。いただきます。はい。美味しい。うまっ。最高。いいかな。美味しい美味しい。ダメな、高弘。こっちはハイボール。これは鍋から。ちょっと。それ何それ？あ？キャベツ？おじいちゃん食べばっかりだな。休憩ないの？休憩して。おじいちゃんたち大丈夫？そうだ。顔見たらやばいってな、それは。飲みたいよ。そうだ。そうだのそれは。飲みたいな。乾杯。เหล้าขาวญี่ปุ่นありがとう。อาหารโบนิงไก่ซาซิมิแล้วก็มีอินาเบะはい、ありがとう。朝までだからね。朝まで飲むの？すごい抜き始めてる。朝までだからちゃんとこっちは俺だったら今もう何人か他にして朝まで帰った。死にもだからな。มาทางนี้เบิ่งไอ้おばちゃんビール今日はビール入れないじゃあまだなんだそれハイボール。お、一緒だ。バウンさんの乾杯じゃなくて
甘っ。先生。Pun. Nah, obat chẳng nè. Nhím cái bát đấy. To ไปนี่รองประธานนี่แหละผู้หัวล้านผู้เป็นหัวโลนนี่แหละเอาห่วยเฮ็ดคือสิไปนอนใช่ปะだいたい5%。ね、オープンにね、坊さんにね、日本語教えろって言ったの。ダメだって。いや、ウォン君いつも面白いでしょ。面白い。な、多分日本語が多分わからないだから。ウォン君は？うん。あんただろ？でそう忘れたみたいでしょ。うん。ウォン君が？じゃあウォン君は日本語喋れるじゃん。坊さんに日本語教えてよって言ったの。多分時間ない。時間ないんじゃなくてね、坊さんが覚える気がないからさ。時間ウォン君ばっかりはこれ。これやってんだ。そう。昨日ウォン君に言った。車の中で2時間待ってた。ああ。บันทึกวิดีโอไว้เป็นนั้นเอาโอ้ยเบียร์บ่เอาได้เฮาอ่ะว่าเบียร์มันบ่ฮู้นอนบ่หลับรถเนี่ยใช่ที่อื่นโดดได้บ่เนี่ยไอ้นี่กินไปละมวนลอยๆบ่คือกินน้ำมาจับเนาะ ได้จังวันนั่นนี่น้องเหมือโคราเฮ้ย日本酒飲んでんのかよ。俺に断りもなく日本酒始めやがって。ハイボール。お断りだって。ハイボールっていうか日本酒飲む。